この水道工事をかなり甘く見ていたことを、僕は後々大きく後悔することになるのです。こんなに笑える世界なら生きてもいいと思えた。青臭いこと言うから笑ってほしい。もう一発チャレンジは茶化さないで。どうすればこの空みたいな大きな笑いを作れるだろう。空見るとなぜか泣けてくる。爆発力熱いって万能な胸を張れ。チンプルなこと自信持って、大きな声でヘラヘラシャドウ。かっこつけたままのムンチョも思い焦がし救えない。頑張ってない人間なんてこの世にいないんだ。さあ一歩踏み出そう。見たことがないパターン探して見上げれば笑う空。このもんじゃネタを徹底的にいろんな角度から叩いていきます。前回受けがいまいちだったところはブラッシュアップして磨いていく。こういった細かい修正で芸人さんはネタを仕上げていくのです。どうしよっかな。あと詰めなんだけどな。そうっすね。おい、お前も飲めよ。あざす、いただきます。これか。おい、スクライ。おう、いいスポーティーお差し入れ。サンキュー。はい、竹山。あ、なんか新製品らしい。うまいぞこれ。あ、いいね。うん。あ、そうだ、内藤。このもんじゃネタの最後のオチの部分なんだけどさ、まあいつもやってるヘラのくだりで、救ってそれを確かめるくだりで終わるか、もしくはもうヘラに行かずにそのまま喋ってる流れで終わるか迷ってるんだけど、どう思う？いや、でもヘラ使ってんだったらそのままヘラのまま終わりにした方がいいんじゃないか。なるほどな。最後、やっぱりそうか、そっち戻ってった方がいいか。だから実際に最後その滑り芸でもなんかいい感じで終われるはずだから、これを使わないで終わるってのはちょっと押し的にどうなんだろう。なるほどな。まああとは使い方次第だけどな。どうすればいいかな。こう言ってんだもんな。すいません、ちょっとお話中あれなんですけど、僕ちょっとトイレ行ってきていいですかね。12時まで使えねえぞ。あれ、今日なんか工事かなんかありましたっけ。お前膀胱すげえちっちゃいもんな。そうなんすよ。てか、いやなんかスポーティーさんなんかね、飲み物くれたり、内藤さんもなんか新製品くれたりしたんで、ちょっとしたくなっちゃったっていうか。あ、ちょっと待って。あと数分だ。もう少し我慢しろ。いやもうちょっと限界ですね。もうペットボトルにじゃしちゃっていいですか。もうバカ、何言ってんだお前。ダメだよ、切ったね。お前いやもう無理なんで。なんで稽古してるところだお前。いいよ、何考えてんだよ。もうちょっと我慢しろってお前。ちょっと一回見てきますね。いやめろってお前。いや押さないでください。なんで押すんですか。我慢し、いや止めてんだよ俺は。お前が行こうとしてんの。ちょっと無理なんですよ、暴行。落ち着けって。だからとりあえずこんなとこでして、なんかこれお前確かにちょっとその疲れてる時のおしっこみたいな色してる。そんなこと言わないでください。もうちょっと、とりあえず落ち着け。だから一回飲めって。一回飲んで落ち着けって。確かにね。なんで飲むんすか。いや一息ついた方がいいから一回飲みな。いや無理ですよ。飲めって落ち着けって。だからなんでトイレ行きたいのに飲むんすか。逆にどう。従業員の皆様、大変申し訳ありませんが、水道工事がついており、あと3分ほどトイレ水道のご使用はお控えください。大変ご迷惑をおかけしますが、どうぞよろしくお願いいたします。いやいや、マジっすか。ちょっともう限界なんすけど、僕も。まあまあ、落ち着け。うわ、ちょっと待って、なんだ、ちょっと急に俺も来たな。あれ、え、水分取りすぎたかな。ちょっと、え、腹限界だ。俺もちょっと3分持たないかもしれない。マジかよ。どうしたらいいんですか。ちょっとお前ら一旦落ち着け。いやいやいや、ちょっともう、
ちょっと待って、あのバケツ持ってきてくんね。いや、そんなの無理に決まってんだろ、お前。ちょ、僕もお願いします。じゃあ、だから無理だって、そんなの許可できねえよ、上司として。早くバケツ持ってこないと。だから上司としてそんなの許可できねえっつってんだろ。この部屋にとんでもない匂いが充満するぞ。それだけはやっぱ、ちょっと落ち着けって。床びちょびちょになっちゃうし、ちょっと僕ね。え、ああ、ちょっと大丈夫かよ、おい、あー、スポーティー、大丈夫か。ちょっと僕携帯で調べます。え、携帯で。トイレ、スペース、我慢。早く早く早く、なんかあるだろう。ありました、ありました、ありました。なんて書いてあるんだよ。おしっこは音楽を聴く、うんちはお腹を撫でるがいいそうです。なるほど。わかんないですけど、ちょっと内藤さん、じゃあなんか歌歌ってください。僕スポーティーさんのお腹こうさすりますので。じゃあスポーティー横になれ、横に。ちょっと待って。ちょっと。なんか歌ってください。どうすか、ちょっとスポーツさん、どうすか。いや、不思議とちょっとなんか楽になってきた気がするな。本当ですか、竹山は。いや、ちょっと皆さん、もっとアップテンポというか、僕を乗せてください、気持ちを。ほら、もう音楽の世界にさ。うわー、限界だ。どうだ、どうだ。他に作戦ないのかな。どうだ、どうだ。うわー、ダメだ。ああ、もう出した、ない、ナイス。もう限界です、もっとトイレできます。おい、待て、マジで限界です。おい、無理、トイレです。おい、何ですかこれ。何ですか。どういうことですかこれ。いつもお前に振り回されてるから仕返ししてやったんだよ。水道工事なんてない、嘘だよ。従業員の皆様、大変申し訳ありませんが、こんな感じか。あ、いいね。さっきのアナウンスとかも作ったってことですか。誰やってたの、じゃあアナウンス。ちょ、手が込みすぎっす。マジかよ。もういい、分かったから、ほら、早くもうトイレ行ってこい。マジで全部使えるから。行け、早く。本当にもう、うわ、びっくりした。まあ、あ、そっか。いや、だからドッキリなんだから、あ、もう早く行ってこいって、トイレ。あ、もう大丈夫っす。え、いや、お前まさか。いや、もう下半身ジュジュジュな。うわ、はい、僕膀胱ちっちゃいんですよ。まあ、嘘だろ。本当にジュジュジュ。尿意の我慢に音楽はあまり聞かないかも。みんなもこまめにトイレには行くようにしようね。タケも頑張るね。どうだった。かなりいい感じだったと思います。堂々とキャバ嬢と電話なんかしてんじゃねえぞ。内藤さんも今度来ます。敏腕の上から電話来ました。